場の皆様、こんにちは。本日はジェフユナイテッド市原千葉の歓迎セレモニーにお集まりいただき、誠にありがとうございます。ジェフユナイテッド市原千葉の皆様におかれましては、プロサッカーキャンプ地として昨年に引き続き南城市を選考していただき、心より感謝申し上げます。これよりジェフユナイテッド市原千葉南城市キャンプイン歓迎セレモニーを始めます。南城市具志堅副市長より歓迎のご挨拶をいただきます。副市長、よろしくお願いします。ジェフユナイテッド市原千葉の皆さん、こんにちは。そして南城市にお帰りなさい。市原千葉の皆さんはですね、平成25年から、ここ南城市に、キャンプがありましてですね、そして、連続5年になります。市民の皆さんもですね、皆さんを歓迎するということで、議会議員の皆さん並びにですね、市内の少年サッカーチームの皆さんが、今日駆けつけてきています。それほどですね、皆さんに、期待するのが大きいかなと思っています。今週も、皆さんが25年に、この陸上競技場を使った分ですね、芝の手入れなどにも気を使いまして、今では年間、2、3チームが、キャンプを張るようになりました。数年前にはですね、アイナクさんが、公式戦を行っており、スポーツ熱、特にサッカー熱はですね、市内でも広がってきております。それも千葉の皆さんのプレーを見てですね、多くの子どもたちがサッカーをするようになったということもあると思います。今年度はですね、市原千葉の方では、監督さんが変わったということで聞いてます。確かファンゲースナイデル監督さん、スペインの方から、ご指導をしているということで、我々もですね、今回監督変わったことによって、千葉のチームから変わりましてですね、J2 から、J1 に昇格するということを大変期待をしています。今年の皆さんのスローガンを見ましたら、ファッション、激戦奮闘、ファッションというのはスペイン語で情熱、熱血、夢中だということですが、皆さんのですね、情熱的なプレー、熱血あふれるプレーで、サポートの皆さんもですね、夢中にさせられるような、試合展開を期待をしています。今日からのキャンプですが、沖縄ではですね、昨日、旧正月です。で今日がですね、初越しということで、事の始まりが今日なんですね。その日に、皆さんがキャンプをすることに対して、大変、素晴らしいことが起こることだと思っています。上の島、南城でですね、皆さんが、プレーに、磨きをかけてですね、この大輝に素晴らしい成績を挙げまして、J1 に昇格することを記念しまして、歓迎のご挨拶にいたします。本日は皆さんありがとうございました。ありがとうございました。続きまして、花束贈呈に移りたいと思います。南城市を代表しまして、南城市副市長具志堅様、南城市議会議長大城悟様、前へお願いします。そして、ジェフユナイテッド市原千葉チームを代表しまして、レスナイデル監督、キャプテンの近藤直也選手、前の方へお願いします。それではどうぞお渡しください。ありがとうございました。引き続き差し入れ品の贈呈を行います。南城市から差し入れ品として南城市産の単管フルーツトマトチューチューパッションフルーツの
合わせとなんじいの水をお渡しさせていただきます。南城市を代表しまして南城市公式キャラクターなんじい前へお願いします。ジェフユナイテッド市原千葉から副キャプテンの佐藤優斗選手、同じく副キャプテンの羽生直武選手前へお願いします。それではどうぞお渡しください。ありがとうございました。続きまして、ジェフユナイテッド市原千葉の皆様より記念品の贈呈がございます。この度、サイン入りのフラッグ公式球をいただくこととなりました。南城市を代表しまして、南城市副市長、南城市公式キャラクターのなんじい前へお願いします。ありがとうございました。結びにチームを代表してご挨拶を頂戴いたします。ジェフユナイテッド株式会社代表取締役前田秀幸様、よろしくお願いします。皆様1年ぶりのご無沙汰でございましたジェフユナイテッド市原千葉でございます。1年ぶり南城に戻ってまいりました。ご覧の通りこのような素晴らしい練習環境をお与えいただきましたことに深くお礼申し上げたいと思います。今日こうやって多くの方に駆けつけ激励をしていただいたことを本当に心強く思っております。しっかりとこの南城の地で心身を鍛えて来たるべきリーグ戦に備えたいと思います。ぜひここで練習しておりますので皆さん見に来ていただいて選手を激励していただければと思います。短い間ですがお世話になります。どうぞよろしくお願いいたします。前田様、ありがとうございました。以上をもちましてジェフユナイテッド市原千葉南城市キャンプイン歓迎セレモニーを閉会させていただきます。ありがとうございました。もう少し。